こんにちは、神田仁です。砂漠ジャパンで今回さばく魚はこれだ。砂漠ジャパン。アジをおろしてなめろうを作ります。砂漠ジャパン。最後までご視聴いただきどうもありがとうございます。もし俺のさばき気に入ってくれたらぜひグッドボタン、押してくれたら、励みになります。なんかさばいてほしいお魚とかあれば、やってほしい曲でもいいし、そういうのがあればぜひぜひコメントください。待ってます。
砂漠ジャパン。